40ぐらいあるよ。足場が。はい、琵琶湖ガイドの安井です。今日は五山川来ました。ちなみにめちゃくちゃ灼熱な日で、夕方2時間ぐらいね釣りができる感じで、狙ってみようかなっていう感じで来ました。イモケムシ40エラストマのリアクションダウンショットと、違うねリグで狙っていきたいと思うんですけど、めちゃくちゃ昼間暑くて、今夕方なんですけど、車の気温で37、8度ぐらい、灼熱っていう感じで、どう攻略していくか、ぜひご覧ください。はい、今回ね、メインにするエリアは、上流エリアなんですけど、比較的ね、夏日だけど、水の色が分かりにくいかもしれないんですけど、いい感じなんですよ。程よく透き通ってて、別にその、ちゃんにごりとか、そういうのがない感じなので、あとはね、なんて言ったって今日はめちゃくちゃ暑い日なんで、こういうね、めちゃくちゃ人気スポット、メジャーエリアなんですけど、必ずね、こう、シェードがこうできるエリアがあるんで、絶対そこにバスが着くんで、タイミング次第で食うっていう感じなんですよ。そのタイミング合わせたり、そのルアーのレンジとかね、サイズとか、めちゃくちゃシビアなんですけど、それがドンピシャでね、ハマった時には必ず釣れるっていう感じのエリア選択っていう感じなので、ちょっとここ、いろんなセッティングで狙うんですけど、ここね、結構ね、実は沈み物があって、例えばこの橋なんですけど、みんなよく狙うのがここなんですけど、こっちのね、橋脚のこっち側ってめちゃくちゃ浅いハードボトムがあって、で、ちょうどね、このみんなが狙うとこのちょっと離れたとこに斜めのパイプがあって、そのボトム付近もちょっと引っかかり、沈み物があるんで、1、2、橋脚4って、ここのエリアだけでも言ったら4箇所5箇所ぐらい釣れるポイントがあるんで、それをね、こう、狙っていくっていう感じでいきたいと思います。食ったね。40ぐらいあるよ。足場が悪いから。はい、イモケムシ40エラストマーのリアクションダウンショットじゃなくて、軽いフリーリグでパンパンってこうね、ボトムをパンパンって弾いてたらギルっぽいトゥトゥントゥントゥンって当たって、でそのまま持ってかしてフッキングで決まったのが40ぐらいかな。40アップのいい感じなサイズ
もう食い方的にもね、引き方的にもアフター回復っていう魚の感じでグッドコンディションのバスがこのね、芋けむし40エラストマーのリアクションで食いました。いいね。今日はね、夏日だからね、めっちゃ貴重な一発。これね、芋けむし40エラストマーの、めちゃくちゃ軽いフリーリグなんですけど、ボトムでやるっていうよりも、ほんと水面直下でこう跳ねさせて、なんかね、もう水面直下でエビがこう跳ねてるようなのを演出したかったんで、たまたまね、エビのボイル、エビが水面でピピピピピってこう跳ねてたんで、それに近いこうアクションね、こうしたら釣れるんじゃないかなみたいな感じで、基本ちょっと早めのトイッチジャークでパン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 って跳ねて、エビがこうエスケープ逃げる感じのアクションを演出して、止めてる時にツンってこう入ったような食わせ方をしたっていうのが、今狙った感じですね。いろんな使い方ができるんで、リアクションダウンショットも釣れるし、こういうね、水面直下のこう跳ねさせるっていうね感じでも釣れちゃうっていうね、芋けむし40エラストマン。はい、今釣れた芋けむし40エラストマーのリグなんですけど、普段はねリアクションダウンショットでやってるんですけど、今釣れた状況リグなんですけど、なんか水面でエビがこうね跳ねてて、でバスがこうちょっとボイルしてたっていう光景をこのポイントで釣る前に見てて、もしかしたらっていう感じで急遽ねダウンショット、リアクションダウンショットからシンカーのないノーシンカーの状態、これ普段通りねパワーワッキーガード2番に芋けむし40エラストマーの浮くタイプでフリーリグ、ほんとね16分の1オンスぐらいのシンカーを、急遽ねちょっとつけて、フリーリグの状態でこうね水面付近からボトムに落ちるかなどうかなぐらいのレンジをこうパパンってこう跳ねてたらツンツツンっていう感じで食ってきたっていう感じでした。ちょっと今日気温が暑いんで、ボトム、リアクションダウンショットはもちろんやるんですけど、状況を見てね、たまたまエビがボイルしてたっていうのが見えたんで、今回はこちらのフリーリグっていう感じでローテーションしたらハマったっていう感じでした。今からねまだちょっと時間あるんで、リアクションダウンショットもやりつつ、このねフリーリグもやりつつっていう感じでローテーションして狙っていきたいと思います。はい、お疲れ様でした。ということで今日は、夕方ね1時間半2時間ぐらいやったんですけど、めちゃくちゃ暑い一日でした。37、8度ぐらいかな、車の気温で上がって、で結構ね風も今みたいになくて、めちゃくちゃシビアな状況だったんですけど、いつも釣れてる使ってる芋けむし40エラストマーのリアクションダウンショットではなくて、軽いフリーリグっていうのが今回はこの状況に当てはまったかなっていう感じでした。使い方としては朝夕のフィーディングタイムとか、日中でも護岸沿いとかにねエビがこう水面でピピって追われて、バスがフォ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 っていう追われてる状況とかで、この芋けむし40エラストマー使った軽めのフリーリーグでこうパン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 ってこう早めにね弾いてやるっていう釣り方が、もしかしたらこれからねハマるかもっていう感じでした。ちょっとねここ最近暑くて僕も苦戦してて、ちっちゃいサイズは釣れるんですけど、なかなかいいサイズが取れないっていう感じだったんですが、今日とりあえず何とか40アップ取れたんで、よしということにします。ということで皆さんもぜひねこの芋けむしリアクションダウンショット以外でも使ったら釣れるんで、ぜひやってみてください。ということでお疲れ様でした。